バーチャルセックスを、まあ、多用している、いっぱいやってるとどういう影響が私たち人類にあるのかと。皆さんこんにちは。痛みの専門家、富永ペインクリニック院長、富永清です。このチャンネルがいいなと思ったら、いいね、コメント、シェア、チャンネル登録、どうぞよろしくお願いします。励みになります。インターネットの発達によって、まあ、VR とかの発達、まあ、私も VR 開発したりしてますけれども、そういうね、バーチャルな世界でのポルノ、ね、バーチャルセックスですよ。ただ見て、まあ、見ている AV からですね、ポルノの使用っていうのは極めて世界各国で頻用されています。でオンラインでの性行為っていうのも非常に一般的になってきました。その中でですね、バーチャルセックスっていうのも非常に出てきて近年盛んです。でこのバーチャルセックスを、まあ、多用している、いっぱいやってるとどういう影響が私たち人類にあるのかと。なぜならばここまでバーチャルセックスというものがなかったわけですよ。セックス欲を満たすのに対人関係でしか、対人とのコミュニケーションでしか得られなかったあの性の快楽がバーチャルで得られるようになったら、私たちの、まあ、どういう機能が影響してくるかと、まあ、こういう調査ですね。性機能や性的満足度や性的な幸福について調べています。体系的な44のレビュー、まあ、調査研究報告まとめを調べてみたところ、まあ、ポルノを使用することによって、まあ、性機能が上がったとか性的満足度が上がったっていう報告もあるし、反対に性機能立ちにくくなったとか、なんか性欲落ちちゃったとか満足度が下がったと、まあこういうふうな、まあ、報告によってちょっと変わってくるんです。しかしこの体系的な44のレビューを見ていると、バーチャルセックスの多様頻用によって何が起こってきているかというと、リアル社会でのセックスにおけるこの質の低下だったり満足度の低下が見えてきます。なぜかというと、バーチャルの世界っていうのは自分自身のペースだけでいきますよね。ってことは相手の体調とか相手への配慮とかコミュニケーションは不要ってことです。自分だけのペースで自分で没頭すればいいっていうことで、対人が入ってくるリアルの世界における性的パフォーマンスに対する不安が増す、まあ、こういう結果になります。なぜならばバーチャルならうまくいくけど、相手がいたらどうかなって、こういう不安が出てくる。またパートナーとの性的満足度が低下しちゃった。なんでかっていうと、相手に配慮しながらだったりとか、自分自身が行うものだけをピックアップしてするわけじゃないから、相手の返事とか自分の期待するのじゃないこともあるよっていうことで満足度が低下する。でまたポルノの内容と現実の性行動のギャップによって、パートナーへの失望感が上がっちゃった。まあ VR の中の VI ね、 AI 彼女とかですね、バーチャルセックスだと自分自身だけが追求すればいいんだけど、現実社会見てみたら、あの自分が思ってたのと違う、なんかパートナーへちょっと失望しちゃったな、違うなと思っちゃう。でまたパートナーとのこのね、親密さが喪失されたっていう、これどうなんだろうと思いますよね。関係性とか究極のコミュニケーションと呼ばれるセックスですから、相手との関係性があるようでないバーチャルな世界でずっとどっぷり入り込んでいると、リアルな社会に戻ってきた時にその関係性、親密さが失われるっていうのは、なんか現代を反映してるかなとも思います。女性用バイブレーターについて、どうしたの先生、飛ぶよね。そうなんですよ。で、ね、何を言ってるかというと、バーチャルの世界でいろいろ没頭していると、女の人とかさ、脳域だけで生きたりするわけですよ。なんだけれども、体の身体感覚を、まあ、研ぎ澄まして楽しむというバイブレーターの世界の進歩を楽しんでもいいんじゃないかな。まあこういうことで、めったにですね、あのリアルで手に取る機会も少ない方もね、いらっしゃると思いますので、今日はですね、女性用バイブレーターについてもお話しします。女性用バイブレーター、振動型、クリトリス吸引型、そして挿入型、まあ、大きく分けるとこういうふうに分かれています。でこの振動型、クリトリス、挿入の、それぞれ異なるヘルスケアの効果効能があります。なので個々のニーズ、好み、
追求していただいて構いません。有効性も異なるので、もし選ばれるチャンスがあればぜひご参考になさってください。まず最初に振動型について。でこれね、ブルブルブルって震えて、そして自分の好きな部位ですね、乳首だったりとかクリトリスだったり、こういうところをですね、振動刺激で皮膚の感覚神経を通して脳に性的快楽を伝える、まあこういう仕組みです。これの、まあ、特徴としては挿入を伴わない。で形状がですね、結構振動型の場合は、まあ、バイブレーターだとバレにくい、まあ、こういうことがあるんですね。挿入を伴わないということはですね、女の人的に精神的ハードルが低い、罪悪感とかそういうのを生みにくい。で挿入時痛って言って性交痛の一つなんですけれども、入れる時に痛い、膣の入り口が狭くなったり奥が狭くなっている、まあ、こういうふうな入れた時に痛い人に悩む人にとっては挿入を伴わないでもいられる快楽ですから、振動型っていうのは、まあ、気軽です。そしてまた形状も分かりにくいので初心者の方も取り入れやすい、ストレスが軽減してリラックス効果も得られやすい、まあ、こういうことがあるんですね。まあ、今日はですね、いくつかバイブレーターを持ってきましたので、どんどんご紹介していこうかなと思います。ちょっといっぱい持ってきたんですけど、まあ、クリトリス吸引型ラブハニーグループのウーマナイザーですね。こうしたこれはですね、いろはさんのクジラさんですね、振動型ですね。でまたこれは世界初のですね、ジンスポット刺激、まあどちらかというと振動吸引型であって挿入も楽しめちゃうって、まあこういうものです。でこれはですね、これは挿入しながらですね、クリトリスの吸引も同時に楽しめるというね、ウーマナイザーのね、最高峰でね、こういうのも持ってきました。では一つ一つまた見ていきましょう。まず最初に振動型ですね、いろはさんのクジラさんです。なかなかうまくできてるものでした。開けるとこういう風に充電器とか、ね、こういうのがあってこういう形で入ってます。でこれはね、振動型ですから、いいのはこれを見てもですね、バイブレーターだと分かりにくい。私の顔で見たら分かります。手の中にスポッと入るぐらいです、ね、こんな形です。でこれのいいところはですね、ちょっと独特の形してますよね。でスイッチ入れてみましょうか。スイッチ奥にこの充電器のところがあって、これ水で丸洗いできます。こう音聞こえるかな、ブーとか言ってるんですけど、振動してるんですけどね。でこれはどう使うかというと、まあこういう風に握ってこうしてクリトリスのところにこう振動を当ててもいいですし、またこれ挟み込むのがこれ特徴なんですよ。こうピュッピュッってクジラさんの口、これで振動を例えば乳首のところにこう伝えるとか、あとクリトリスのところにこう大きく上からこうした方がいいかな、こういう風にして振動を挟み込むようにして伝えるとか、まあ、こういうことができます。なのでボディ自身もまあ軽く強く振動してますから、こう乗っけるだけで結構振動が伝わるので、まあ、乳首なんかもこうキュッと握ってもいいですね。あとは強さはここにボタンがあるので、これを押すと強さとか振動とか変わります。音がこう変わってくるの分かるかな、こう波の形も波形も変わります。クジラさんの振動のね、唇の大きさが触れる方が変わるので分かりますか、ね、こういうふうに。もう今はあプッププスイッチ切りました。だから一つのスイッチで全ての動作が完了するというのも結構便利ですね。あ、今日盛りだくさん、たくさん行こう。よし、さっきのが振動型、まあ、なので初心者の方とか挿入を伴わないでお手軽にできます。これはですね、あのウーマナイザーさんの G スポット専用の、まあ、バイブレーターです。これを開けてみましょう。これちょっと大きいかな、さっきのね、ジョジョンジョジョン、まあ、こんな風になってます。ブーメランみたいな形ですね。ちょっとね、これはですね、ジョジョン、大きさからするとこのくらいの感じでです。これももちろんフル充電タイプで、まあ、防水機能付きですから洗っていただきます。丸洗いできますよ。これね、ここに穴が開いてるでしょ。なのでこれは持ってこういう風に入れて吸引、 G スポットのところを吸引しながら刺激するというね、まあ、G スポット刺激でも決して挿入型と振動型の吸引型のアイノコみたいな働きがあって、これ今
スイッチ入れたんですけどね、何でも変わらないでしょ。これタッチセンサー機能がすごくうまくって、今当てた時にブルブルブルって振動するんですね、吸引してるんですね。外したら収まる。なのでこう触れた時だけスイッチが入るようになって、これ何を意味してるかというと、こうしらけないようにできてるのね。こう終わった後もオルガズムで行った後もずっとこれがブルブルなってるとなんか興ざめじゃない。なので自分が触れたいな、やりたいなと思った時でこう吸引しちゃう、ブルブルしちゃう。これ別にあの G スポットのところを刺激するんですけれども、乳首でもいいですし、またクリトリスのところも振動はできます。で全然関係のないこういう皮膚のところもね、パートナーさんのところをこう刺激してもいいようにできてます。もちろん、まあ、正しい使い方はこうやってやるんですけどね、挿入してやります。この動画の概要欄にジョイが教える特別なテクニック動画、極上のクンニ攻め、このうずきに耐えられないを公開しています。ぜひ下の概要欄から無料動画を受け取ってくださいね。スマホの方は動画タイトルをクリックいただけると URL が表示されます。次に概要欄中ほどにある青い URL をクリックして、無料動画極上のクンニ攻め受け取ってくださいね。今回の動画が少しでも役に立ったらと思ったら、いいねボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。概要欄に特別動画ジョイが教える極上のクンニ攻め、このうずきに耐えられないへのリンクを貼っておきました。ぜひ概要欄のリンクを確認してくださいね。こちらはサポートの関係で予告なく募集を終了する可能性があります。少しでもご興味があるならぜひ見逃さないでくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。